宮川君はもう来たか。いえ、まだ来ないね。まだ来てないのか。あ、そう、さっきは黒木大蔵はあなたを読んでいる。今さら何よ。用事は何だ。言ってません。ただは禁状命令をあなたが読んでいる。はあ、分かった。全軍第一戦備で待機し、武士装甲の支援を備えべし。はい。その上に貴様が一行小隊を連れて装甲の強備を強化せよ。はい。動くな。どこに行く。あ、訓練の上司はよくありません。昨夜殿の命令で周囲を呼ぶだ。犯行を開けてください。この訓練のくせに俺の私物を喋りたいか。非常の式なので、訓練の関係なく協力してください。君たちはどこの連帯や。あ、条件に対して最低限の操縦もないのか。失礼であります。しかしこれは黒子司令官の命令でありますので、少しずつでこなされる必要がない。大使とは思えばよかろう。許容でありますか。関谷さんの武士装甲で正体不明のものを隠される技があるようだな。正体不明の者、まさかあちらにいるのは僕と部下への身であります。正体不明の者何かありません。まことか。まことであります。バカ。貴様の装甲にいたのはルース人であろう。そうじゃないか。ありえません。あの者は菊長の部下、ただの宮川殿というもので。宮川も菊長の一生に死んだ。まさか、あの者を調べたはずだ。あの者は確かに。何が確かにだ。あの奴は多分貴様に菊長のあった打ちたい。だから元の部隊に戻りじゃできません。なんで、なんでかっか。あの奴はルーズ人だ。ヒサク・ルーヨイの息子であり、奴を神門に戻る目的は我が軍の武士装甲のばっかりだ。奴はどこにいる。まさか。バーカ、これを見てみろ。殺してやります。接触します。奴はどこに。一個倉庫で。このドア方面、万が一にあればどうなろうか知ってるだな。早く行け。行け。
赶紧去库房安置战友。 宮川さん、ここで何を言ってるんだ。 都被抓到，仓库还让人炸了，怎么办啊？你想想怎么跟黑木君交代吧。 你妈了个巴子的，嗯，老子交代什么呢？你说抓活的，什么玩意儿，什么都怪我身上了，都他妈炸光了才好啊！甭发呆了，收队。 终于把仓库给炸了！是啊，终于完成任务。怎么了，永贵？永贵！ 中枪了！你不告诉我呀！嗯，你他妈在咋呼什么呢？我们杀了那么多失败鬼子，冲这一枪，不亏。
等会儿，你撑住啊，老冷就在下面接应咱们的，我带你去看医生啊。他非得进来，我不知道我自己。队长，行了。看见了吧？这次是我交的职责，我比他强。你看见了吗？是，永儿，你比我强，你比我强。说什么？继续好好的振作。你放心，只要我活着，照片一定在。你放心。元号に命令して今は捜査中であります。しかし犯人の格好はまだ。正規予想君閣下に伝聞を。閣下の息子は滅子と弾道総動作戦中で敵の教団で軍人になった。まさに帝国軍人の鏡と。私の話聞いたのか。わかりました。你说我的物资仓库就这么被炸了？对不起，黑木太君，对不起。谁炸的？杀寇团？不，陆子正他们。陆子正，又是这个陆子正。我有一点不明白，是陆子正他们太厉害了，还是你们这帮混蛋太无能了？你给我说，阳魂呐！太君，赖爷，你听我解释解释。太君，你说。太君，你要这么说的话，我就跟你唠叨几句了。
你说我跟虎哥俩跟你们卖命，那是每天把脑袋踢拴着裤腰带上干呢。你这么弄，我们哥俩多寒心。再说我们哥俩有几次抓到他们，差不多，就因为指导太君嘛。指导怎么了？没怎么，反正不怨我们。哼！狠不？我日你祖宗！你太……状告严虎，抓不到陆子征，就是这个下场。仓库炸了，任务完成。说过，你说过，等任务完成以后报仇。纪明浩、李熙然、小曼、永贵的仇都该好好的清算。哎，都干嘛呢？这么一堆人啊！兔子，这是怎么了？啊？说话呀！兔子是怎么了？被黑木给劈了。我他妈是你祖宗！把兔子还给我！兔子，兔子。你为啥就不躲远点儿？你为什么不躲远点儿啊？可别找我，我对不起你。哥回家。
兄弟对不住你，连棺材都没给你弄一口。混蛋！伤害没好，天了，早点回去歇着。我还想在裴有鬼多待一会儿。姥姥，做什么傻事儿吧？你放心，我不会就这么冒冒失失的去找黑木。如果我去找他，他就一定得死。兄弟得多陪陪你，今儿是你到那儿的第一天，我怕你不适应。我怕有人欺负你。我怕没人陪你喝酒。吹牛，聊天，所以兄弟在这儿多陪陪你。永贵，那儿黑吗？冷不冷？啊？回答我。那儿有人给你买大肉包子吃吗？87法郎一个呢，我买了6个，2000多法郎呢。这么好一次杀汉奸替祖宗长脸的事儿，你们怎么不带上我呀？我冯永贵有钱，能说会道，有权势。子正，杀日本人不能没有钱。
沙寇团是什么人物啊？嗯，人家才是响当当的中国爷们儿。黑幕，你让老子去杀了他们，这种遭天谴、刨祖坟的事，爷我做不出来。老子我在你们眼里的就是只狗。招之即来，挥之则去。可怜的是我那傻秃子呀。秃子，跟哥这么多年，哥好像一杯酒都没敬过你，今儿敬你一杯。算走到头了，横竖都他妈是个死。関谷が昆布に訴えた。理解できる。息子が世に去った父として腹いせをするはず。俺に代わってもするべきだ。軍部の命令で帰国しなきゃいけません。新任司令官が近いうちにやってきます。殿、このまま帰ったら罰せられますか？いえ、今回の帰国はもっと重要な任務を受け、当然武器倉庫爆発の件によって
責任は取るはず。何の処分も受け取ります。だが、関を殺したのが間違いない。彼の自己自得だ。状態を本部に報告します。探し合ってくれから安心します。ゆっくりと休んでいただきたいと思っております。いえ、高田の人物またついてない時期、またここの司令官だ。やるべきなことがあるな。クラキ殿、息子だだん悪かしこいです。迷惑を十分かけちゃいました。帰国するのに、よければ。もういい！教えてやれ。今ただ一つの使命は、息子だだんを潰すことだ！莫西，黑木君，我抓到杀口团了。抓着几个？两个，一男一女。不过具体什么情况还不知道，得等您过来审。有戏，我马上过去。喝酒了，昨天来了几个手下找我聊聊天。你说你抓住了杀口团的两个成员，一男一女。这两个人你是怎么抓到的？男的叫陆子征，女的就是我说的那个记者。
咱们先坐下来慢慢聊。我这儿给您备好了上好的龙井，请。还是先说说，你是怎么抓到这两个人的？这茶凉了就不好喝了，喝完茶我跟您说。看来黑木君对我是不放心的。来，你我同饮。敬你。喝吧。就该死了。黒木殿，ご指示通りに、すでに健康の部下を考慮しておりました。健康も世に去ったけど、だが奴の部下から非常に重要な情報を得た。轻轻地
这份真。